今から事件の朝の人形の行動を再現します。うん、わ近づいた。え、俺がシステリアにやってるこれ。人形ディスクロニアクロノスオルタネイト来た。あ、こんな感じか。お裁判なんか裁判やるって感じやな。私と監察官および我々が発言を許可した被告人ケイス遠崎と証人にのみあります。はい。12月17日研究区画の自宅にてアルバート・ラムファードが死亡。はいはい。死亡時刻は午前7時55分他殺と推定されています。そうやな。捜査で得られた証拠をもとに事件を説明しましょう。はい。発見された遺体のスキャンによると、うん、死因は刃渡り23センチほどの鋭利な刃物による刺突。それはバッチリ見とおけ間違いない。凶器は発見されていません。あ、こういうところをさ、俺がこういう証拠があるんですよみたいな感じで提示しにくなわけね。なこれ、ああ博士の家か。12月17日9時にラボで確認され、その直後に消失しています。ラボの入室記録によれば、12月17日0時以降入室したのはケイス遠崎ただ一人。記録改ざんの形跡はありません。現場から消失したアルバートの遺体は地下室で発見されました。そうなんよな。それはもう情報として伝わったんやな。地下室にはラボと寝室から侵入が可能。しかし入り口は巧妙に隠されていた。めちゃくちゃ謎解いてようやく地下に入れた感じやもんな。アルバートと親交の深い人物なら地下の存在を知っていた可能性がある。さて、12月17日殺害現場で起こったことを述べましょう。いや、なんか動いてる。なんだこの緑、赤も。ケイス遠崎は8時少し前にアルバートの家を訪れました。そうだったな、確か。ラボの扉は8時まで開かない。したがって8時まで扉の前で待っていた。あ、これホールって書いてあるんやないよ、みたいな。で、ラボとか、ああ、確かにこういう環境立地だったけん。ってことはこの辺の扉ってこの辺になるんかな。しかし時が来て扉が開錠すると、あ、ここが扉、ホールやけん。ラボに侵入し、はいはい。持ち込んだナイフでアルバートを刺殺。その後訪れたマーサ・シモンズから身を隠し、ああ、そういうことになっとんかって感じやな。これ彼女が目を離した隙に遺体を地下へ、そして生体ポッドに遺体を隠した後は寝室からホールに出て、自身に疑いが向かないように入室パネルを破壊し逃亡したのでしょう。ああ、なるほど。その場の証拠だけだったらこういう推理になってしまうってことか。何このパーセンテージ 82.2%。 現場再現率は 82%。 現場再現率、なるほど。これ残り 17.8% 俺を埋めていけってことか。彼による犯行の可能性は高い。うん、やれやれ。お前たちが俺を疑ってるのは単純に俺以外に犯行が可能な人間が見当たらないって理由か。ああ、そうやな。何よりケース遠ざけただ一人ってことよな、入ったんが。そういう情報になっとるってところがな。まあいい、俺がやったとしよう。だが動機は何なんだ。推定は可能です。なんだい。しかし我々は動機に価値を置きません。ああ。必要な情報は誰がどのようにです。なぜやったかなんかどうでもええよ、こちらとしては。なんどうやってやったかっていう、犯人は誰だっていうところやけんさ、なぜやったかなんかあんまり気にせんでええよ。さて、言われてみればその通りだ。我々はケイス遠崎を殺人の容疑で本日正式に告発。なんで三面図みたいな感じでポーズ取ってるんだ。一枚足りない三面図みたいになってる。都市の法にのっとり拘禁し処断します。でそのまま行くんだったらどうなるわけじゃ。監察官、
異論はありませんね。ここで俺の出番か。僕は確かに見たんだ。あの人は犯人じゃない。別の人物の犯行である証拠を示さなければ。ここからか、俺の出番が。あー緊張するな。こういう頭使う系ってあんま得意じゃない気がするけどな。ユースティス、どういう感じで証拠を出すかにもよるんやけどな。僕はこの数日間ずっとこの事件を追いかけてきました。この事件にはまだ真実が眠っています。そうだ、彼を裁く前に僕に少しだけ時間をください。最後の観察官、ここは公開審問の場です。そうだ、公開審問ってことはみんなが姿は見えんけどみんな見ようよな。これなんか変な顔ある。今見たら確かに変な顔あるわ。アンドルフやね、うん、スターフォックス出てくるアンドルフみたいなやつ。俺拡張部から多くの市民がこの審問に耳を傾けている。あなたの責務は市民の不安をいたずらに煽ることではなく、彼らの安らかな眠りを守ること。この意味を理解しています。分かってると思う。だからといって本当にやってない人間を犯人に仕立て上げる、それは違うぞ。もしかしてユースティスは僕に真実を明かしてほしくないのか。え、まあ、確かに博士が作った人工知能、博士に対して有利な発弾をしようとする可能性もあるかもしれないが、そんな平等じゃない人間が裁判の長になるな。あなたの主張が正しいか、カンカンカンじゃないよ、小槌カンカンじゃないよお前。今回の事件、僕は別の人物が犯人だと考えています。そうや、その人物は、え、ここ出すんかな俺。あ、出すんか、もしかして殺人は誰だ。捜査で判明した事実をユースティスに示します。手で触れることで、ログデータを動かしポイントへ一定時間貯めることを提出できる。あ、こんな感じじゃ。あ、選択肢に局長も入っとるわ。確かにさ、局長も話しに行ったというか話しに行けたよなこの人は。だが犯人は夢で見たけんシステリア、もうこれ夢で見とうけんさ、俺は犯人だともう断言できてしまうよな。なんかポイントして、地下に事件当日まで地下室にいたようだっていう情報もあるんだ。まあこれこうしてこうすればいいかな。博士はよし、隠された地下室で特殊な人形の研究を行っていました。そうや。人形の開発名称はシステリア。どういう意味なんだろうなこれ。システリアってなんかの国の言葉なんかな。博士を殺したのはその人形です。この審問に先立ち地下室のスキャニングは完了。しかしあなたの言う人形の形跡はどこにも見当たりませんでした。姿のない亡霊のようなものはこの場で論ずるに値しません。事件が人形の犯行である証明。めっちゃ圧かけてくるやん。色合い変えてまで圧かけてくるやんお前。武器見てられせんねお前。博士の殺害が消えた人形によって行われたという。だいたい後ろの顔見つつさ、もっとデザインさ可愛らしいデザインしようぜお前。ちいかわみたいな感じにせえへんやんな。なんか怖いんよ。これまで集めた証拠でできるはずだ。この事件を解き明かすには博士の家の4つの部屋、事件現場となったラボ、隠されていた地下室、謎の仕掛けがある寝室、エントランスにつながるホール、それぞれで見つかった不審な点を説明する必要があります。ああ、結構ハルがちょっと文章を出してくれよやな。捜査で明らかになった事件に関連する事実を提出しよう。はい、君の捜査ログの情報は十分、順番に説明すれば問題ないわ。そうっすか。事件に関係することをそれぞれの場所に当てはめるなの。オッケー。ここで見たもので犯人の行動に関係するものは何。ここで見たもの、ラボか。ラボで見たもので犯人の行動に関係するもの、アイオン粒子反応、偽造されたカイロス、地下室で発見された遺体、ラボで、事件現場となったラボで重要なもの、これこの場合ラボで重要なもんって言ったら、
これちゃうんかな、カイロスの情報。これでさ、結構かく乱された感があるけん。これのこと言うんかな。違うなー地下室で見つかった遺体、ここではどんなことが分かったの。え、どんなことが分かった、あ、隠されていた地下室に分かったことは、地下室で分かったこと、研究の話じゃない。地下だよな。この人形こそがさ、地下で研究されるわけやけんな。重要でしょ、そりゃ。これは？え、なんすか？なんか動き止まったぞ。ここどこ、そもそもどこ、これどこよ、これ階段、通路か。通路やけん隠された潜入経路の話だろ。隠し扉のある研究室。ああ、この部屋も犯行に関係があるかしら。仕掛けがある寝室、寝室、寝室。ああ、音の発生源、指名の発生源じゃ。これ誘導、誘導に使えとうだろう。なんかエレインさん、なんか事件証拠の使い方全部分かっとうかのように誘導して喋ってないか、あんた俺ほらんでもあんたが喋ればどうにかなりそうな感じになってるやんエントランスにつながるホールには隠蔽された訪問、これ重要だろ。隠蔽されとるよ、一人。隠蔽された入室記録。ああ、事件に関連する5つの不審な点、はいはい、出した証拠で人形の存在とその犯行を説明することができます。うん、僕に事件の朝現場で起こったことを説明させてください。まあ俺はゲームの流れにちょっと乗っかってるだけですけどね。市民の多くあなたにどうぞ。緑は緑で気持ち悪いな、後ろの顔ゾンビの血の色みたいでさ。あなたによって事件の真相が語られることを期待して、うん、いいね、グッジョブみたいな感じなんだろうな、後ろの顔。でもちょっとな再現空間で事件の顛末を語ってもらいましょう。再現空間、サイオン監察官。はい、これから君の捜査ログから構築された事件現場に、君はそこで事件の流れを再現する。何、バーチャルの中でさらにバーチャル入るのこれ。気をつけなさい。何だよ、え、ほんまよ、チャンスは一度きり、そんなプレッシャーかかるわお前。最後に辻褄が合えばいいんだからな最後だけ良ければそれで全てよしみたいな。事件現場のエミュレートを開始しますさあ始めましょう。緊張感高まる。わ、これ前並べてきたパーツが、来るのか、再現された事件現場にダイブ。ハンドルをクイって横に引くと再現空間に入れるのよ。こういうことやるんじゃ、グイってね。どうやらお、あ、来た、入った、入よる、入った、みんなご揃いで。仮想空間か、アルバートの家そのものだな。ほうはな、完全にちょっと物が置いてないだけで、それ以外は全く一緒で。このエミュレートシステムは君の能力メモリーダイブを拡張無に取り込んで応用したものよ。お前の能力こんなことに役立ってるんや。おいおい、役立ってんじゃねえか。ここでは君が操作で得た情報をもとに事件の流れが再現される。ああ、落ち着いて市民に事件を説明しなさい。わかりました、押しつけ押しつけ。始めます。どんな感じで行くんだろうな、うまいことやれるかな、鈴木健介。ここか、地下来た。まずはここはラムファード博士の家の隠されていた地下室です。うん、管理局にも報告がされていない。ここにおったんよ。あ、起き上がってる。
こんな感じか。博士はこの場所で人形システリアの研究をしていました。あ、やっぱ俺システリア好みの見た目しとんな、なんか。あ、人形の性質は人よりも変異体に近かった、うん、博士はここで人工的な変異体を作っていたのです。目覚めたところやな、これ。私は誰みたいな感じやな、なんかスブリが。人形は事件の朝までここにいた。ディスクロニア界の綾波レイナやな。なぜ今は消えているのか。今から事件の朝の人形の行動を再現します。うん、わ、近づいた。え、俺がシステリアにやってる。これ、人形システリアは事件の朝7時、そう、鐘が鳴ると同時に目覚めた。うん、おそらく人形には初めから博士への害意があったはずです。その証拠にこの部屋からは凶器と思われるあるものが消えている。人形システリアが博士を殺害した凶器は何だったのか。ナイフ。犯人の行動を再現しよう。オッケー、ナイフ。え、時系列にと、たどって容疑者の犯行を説明します。事件に関連しているアイテムを触れることでシステリアの行動を再現してください。なるほど、こういう感じか。俺がシステリアになってみたいな感じなんじゃ。に前た目覚めた人形はナイフがどっかにあったよな、確か。じゃなかったっけ。ナイフがどっかに、あ、これナイフよ。でいいんかな、取ったよ。地下で育てていた植物のためのナイフでした。うん、これ手に持っとったよな、夢の中で。傷口にはぴったり合いそうね。うん、人形は凶器を持って自分の意志で地下から出ていったってことだな。そういうこっちゃ。次が、人形が次に向かったのは事件現場となったラボです。ああ、事件当時ラボの扉は閉ざされ厳重に入室管理されていました、うん、しかしこの地下からなら人知れずラボに侵入が可能です。はいはい、を調べてラボへ移動しよう。わかったが、なるほど、隠し通路なわけじゃ。これね、人形システリアはこんな感じでいいかな。いいよる、俺、みんないいよる。寝室へつながる扉からホールへ向かい、はい、入室記録が残らないように管理パネルを破壊。だからか、破壊されよったわけじゃ。その後ラボに入りました。入室管理パネルが壊れたのはこのタイミングだったかしら。あれ、ツッコミが入ったね、これ。なんか違った気がするな。侵入者に気づいた博士は驚いたはずです。システリアは博士に近づき凶器で襲いかかりました。それはそうなんだろうな。ああ、俺がそうか、俺が刺さなあかんのか。リリー、ハムロ持ってる俺、リリー。俺が刺さなあかんのやな、これ。ナイフの左胸を一つ刺すっていう行動させせんでもよかったわ。いけたよかったよかった。遺体のスキャン結果とも一致する。そうでしょ、遺体はこっち向きに倒れていたんだっけな。そんないちいち覚えてないわ俺は。じゃあわ、一時そんなん俺覚えてないわお前。こうして隠し扉を利用され博士はラボで殺害されたのです。倒れとる方向なんかどうでもええわお前、覚えてないわそんな。え、なんだ、若干違うことを俺言うんかな。その後8時にラボのドアが開錠し、ケース遠崎が殺害現場を目撃。そうだな、これ夢の通り。この時開いたドアからシステリアは逃亡しています。ああ、そうじゃ、だからウゲスケープ、さようならさようなら。博士を殺害した人形はおそらく現在も凶器を持ったまま、行方は分かっていません、うん、可能性としては十分ありえそうね。
だけど、遺体の消失については？今から説明しますよ、局長。こっからなんよ。まだ続きがあります。そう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 。博士を殺害した犯人と遺体を隠した人物は別。はい。現場に残された遺体を隠した人物、それは、それはケイさん、あなたですね。え、そうなの？待って、それは知らん、それは知らんぞ俺。え、そうなん？待って、どうしてそうなるん？何？事件の朝、俺も何ってなったわ。彼が取った行動を再現します。事件の朝やな。ああ、俺がケース遠ざきになるんか。ケースケ遠ざきになるんじゃ。ケース遠ざきじゃなくてケースケ遠ざきになるんだよ。人形システリアが逃走した後、ケース遠ざきは現場に一人残された。そうやな。でも彼は何らかの理由で自分が事件に関与したことを、はあ、あるいはこの事件そのものを知られたくなかった、うん、そこで現場を調べ遺体の隠蔽を試みました。え、そうなん？しかしそこに予期せぬ人物が現れました。このタイミングで来たんがマーサ・シモンズか。博士の友人マーサ・シモンズです。じゃあな、あ、だからこういう、あ、自分を見られたくなかった件、ケース・トーザキが、え、悲鳴っていう感じで流したんか。ここで姿を見られるわけにはいかない。彼は隠れて様子を伺うことにしました。ケース遠ざきだった？マジで？俺そんなん予想してなかったけど。彼が隠れ場所に選んだのは、気づかれない場所に姿を隠そう。わからんよ、わからんよ、そんなこと言われてもわからんよ俺。てかここ何やっけ。地下地図確率通路。え、知ってる？デスクの下なんかわかるだろお前。こう二択だったらどうしても隠し通路だろ。ドアが薄く開いたままだ。これなら地下室に入れるはずだ。入れー。ケース遠崎が移動した先は、この辺わからんけど、俺この辺わからんわ。地下に続くドアの裏に身を隠しました。どういう理由、どういう証拠があってこうなったのか全然わからん。確かにここなら見つからないだろうな。遺体が発見された時、現場に人の姿がなかったのはこのためです。ああ。ですがこのままでは遺体を隠すことはできません。うん、それであれか、あの音声流すんじゃ。悲鳴にも似たディスクの音色な。何とかして彼女の注意を遺体からそらさなければならない。入れてか。そう考えた彼は寝室に向かいました。うん、隠し通路があるけど寝室には行けるやな。あー、そうやな。遺体を発見した後、マーサ姫の発生源があるけん、寝室の方から聞こえたある音で現場を離れています。その音の発生源となったのは、実際に音を聞かせればすぐに分かってもらえそうだ。俺がこれないよな、音声ないよな。てか壺割れるんじゃ。とうとう壺が割れるタイミングが来た。みんな、あれだけ割ろうとして頑張って割れなかった壺が今になって割れるよ。あーあー、真面目にやるわ。もしくはチビロボ、チビホロを叩きつけて割ってもいい、あの音が鳴るかもしれない。悲鳴が聞こえるかもしれんがな。だって一応さ、使い魔みたいなもんやけんさ、もしかしたら悲鳴が流れるかもしれんけど、もう今回はこれです。俺はちゃんと真面目にやるよ。俺も真面目にやろう。回ってくれ、回るよ回るよ。ケース遠ざきはよう都合よく悲鳴みたいな流れだなって思う。蓄音機を鳴らすことでマーサ・シモンズの注意を引いたのです。まあ音さえ鳴れば注意は引けるよなって話か。確かに偶然悲鳴やけど、聞こえるわね。偶然悲鳴やけどさ、悲鳴じゃなくてもまあ注意は引けるか。こうして彼は音によってマーサを寝室におびき寄せた。ああ、その後再び地下を通り抜け、遺体のあるラボへと移動。
遺体に処置をすることで現場の痕跡を最小限にし、うん、地下へ遺体を運び込むと空の生体ポットに遺体を隠したのです。へえ、マジで。じゃあケース盗賊、ここの立地とかよう分かっとったことになるんやな。まあ友人やけんおかしくはないんやけど、これやってさ、関係者が入室記録がケース盗賊だけやけんみたいな感じのところあるんかな。現場にいたことに気づかれずに姿を消すため素早く行動しました。あー、そうなんじゃあー、俺が出ていかなあかんのじゃ。入り口ってこっちやな。素早く出ていか、あ、ラボでないかこれ危ない。こっちはな、出口応接室だ。こっちだ。よし、こう悠々と出ていたわけじゃ。マーサに気づかれないようにエントランスの扉へ向かいました。こうして彼は現場から逃亡したのです。これ正解率どれぐらいになるんかな。絶対 100% ではないと思う。なんかちょいちょい突っ込まれたけんな。消失した理由、事件の朝起きたことの全てです。じゃあこれ当てんの。マジでケース遠崎が遺体片付けたんじゃ。全然予想してなかったこの展開は。これで合ってんのか。コンプリートしちゃったわ。じゃあなんで遺体片付けたん。てかシステリアとかとは、システリアとは知り合いってわけじゃないだろ。殺害現場で事件の隠蔽を行った。しかし彼は殺人犯ではない。なんで隠蔽はしたんだろうな。でもだったら博士を殺害したのは博士の人形システリアです。今もこの都市のどこかに潜んでいる。どういたんだろうな。なんで殺したんだろうな。あれ届いてませんね。あなたの再現は欠陥だらけです。これでは受理できません。ダメですね、これ。捜査で集めた情報を思い出すの。はーい。現場の状況を思い出してみろよ。やり直させてくれるんじゃ。おい、このままでいいの？よくね。犯人じゃないと思ってるんだろ。落ち着いて、もう一度現場の状況を思い出してみろよ。はーい。このままじゃダメだ。ユースティスよりも高い再現率で事件の説明ができなければ決定を覆すことはできません。あれあれ、俺寝室の隠し行っちゃった、もしかして俺どうじゃ俺、あれ俺寝室どこから出て行ったんか。妖怪だ。1回目ラボへ飲むみたいなことで、ラボへのみたいなこと言うんだろうな俺。あれ待ってもうそもそもさ、俺の頭にあることとさ、やいよこと違うことやいよったんだよ俺。ラボに繋がる扉から殺害現場へ移動しました。そうか、それだったら確かにおかしいわ。俺がちょっとなんかおかしいことやいよったんじゃわ、1回目これなら確かに入室記録には残らないな。そうか、そうか、1回目の時からやったらさ、その入室記録に残ってしまうけんさ、叩き壊してしまうよったんよな、アイシステリアが。そこがおかしかったのにさここからおかしかったんじゃな、俺のやりようだこと。頭の中ではさ、どういう展開になるか分かっとったのにさ、どっちから出ればラボに行けるみたいなことを考えてなかった違う出口から出よったんよな、地下から。人形が発する微量の粒子に反応し、この時異常な成長をしています。あ、だから成長しとったんじゃ。この植物、後方の砂漠でよく見る植物だ。この植物の状態で土地の汚染状況を見分けられる。ああ、侵入者に気づいた博士は
驚いたはずです。なるほど、その時で博士の向きが違うんだ。システリアは博士に近づき狂気で襲いかかりました。おめえ博士、イヤホーノリノリやないか。なるほど、これで倒れた武器がこうなった。これが死因となりました。遺体の付け跡が遺体が倒れていた向きもギャングやね。この通りだったわね。ナイフ舐めるのがギャングやね。こうして隠し扉を利用され博士はラボで殺害されたのです。そうやなこの辺りから俺やいうことを間違えた。8時にラボのドアが開錠しケース遠ざきが殺害現場を目撃。はいはい。開いたドアからシステリアは逃亡しています。アシュセン覚悟ふざけるやめよう。てかこの状態でもこうなんか聞けるんやな、みんなの話。自分の作った存在に殺される。ラモハード博士はどんな気持ちだったんでしょうね。こんな感じで感想いちいち聞きよったやな。そういうことか。ここは普通に出て行っていけるだろう。そういう展開だったもん。博士を殺害した人形は、この辺は一緒だろ。可能性としては十分ありえそうね。で、消失もあって、遺体を隠した人物、現場に残された遺体を隠した人物、はいはい、ケースさん、あなたですね。あ、これは結局一緒なんだよ。遺体隠したは結局お前かい。事件の朝、人形。もう飛ばさせてもらう。人形システリアが逃走した後、そもそもさ、遺体隠したケース遠ざけっていうことはさ、俺頭の中なかったっけさ。彼は何らかの理由で、そうなんや。自分が事件に関与したことを、あるいはこの事件そのものを知られたくなかった。そこで現場を調べ、遺体の隠蔽を試みました。その知られたくなかった理由って何なんだろうな。そこに予期せぬ人物が現れました。博士の訪問しに来たって言ったけどさ、まずそれが第三者にやっぱりたくなかった行為なんか。博士の友人マーサ・シモンズです。この辺はどうだろう。これかな。テーブルの下に隠れたぐらいさ、マーサ・シモンズ気づくわってなるけど。ケース遠ざきが移動した先は薄く開いていた。確かに遺体が発見ですが、このままでは机の下に隠れたらさ、どうなっとんだろうな、見つかるだろうってツッコミ入るんかな。なんとかして彼女の注意を。ここはこうやな、寝室で間違いないよな。そう考え、この辺パスさせてもらって、ここもこのまま音はこれ、この辺は間違いないよさすがに。ケースって話だな。蓄音機を鳴らすことでマーサ・シモンズの確かこうして彼は音によって間違いとるところはみんなからツッコミ入れられとったかな。その後で一個この後さ忘れとったことあるよな。遺体に処置をすることでこの辺はまあうん、で遺体はめ込んだよな。あ、俺がこれせなあかんの。はい、たーい。彼は寝室からホールに移動。はい、これは移動してくれる。現場にいたことに気づかれずに姿を消すため素早く行動しました。でも素早く行動しよう中にもこれで潰さなあかんもんな。義手の方か。ってやったな。左手の義手でパネルを破壊、その後は
で出て行った。でいいよね、いいよね。で出て行った。それでいいよね。よいしょ。こうよ。よくよく考えてみればそうよな。まさか遺体を探しているうちにエントランスの扉から外へ出ました。うん。いや、1回目はさ、システリアが壊したことになったわけやんな、あのパネル。それ、絶対、よくよく回転では違うのにさ、1回目さ、場の流れでやってしまった。これでええんじゃわ。おそらく。博士の遺体が消失した理由、事件の朝、起きたことの全てです。ああ、やっぱ俺、こういうさ、証拠から何で証拠を提示して証明しなさい系はちょっと苦手らしいわ。これでパーセンテージ殺害現場で事件の隠蔽を行った 82.2% 超えるでしょう。彼は殺人犯ではない。そうだ、博士を殺害したのは博士の人形システリアです。そうだぞ、デドヤ顔でいいよけど一回目見せとけんな。今もこの都市のどこかに潜んでいる。格好つかんな。何パーンやるんこれ。お、来た、 100% 来た。よいっす。コングラチュレーションの色。よっしゃ、やったぜ。システリアをアルバートの殺害容疑で手配、対象への銃の使用を許可します。監察官は発見次第即時処断を。これでこれから探しに行くような展開になるんかな。審問を終了します。よっしゃ、なんとかなったわ、2回目やけど。2回目やけど。待てろよ、かわいい子ちゃん。俺がつかめに行ってるからな。どうすればいいかな、あとでも。ああ、使えたな、アッシュ。こんな肩回して。どうした？ユースティス。ハル、あなたは実に優秀です。一回ミスったんですよね、でも。事件の全てを明らかにした。明かすべきでないことまでも。は？で、どういうこと、どういうこと？あなたは人形の存在を市民に隠したかったんですね。ああ、そういうことね。一体なぜ？覚えておきなさい。人々が求めるのは真実ではない。心安らぐ幻想、夢なのです。ああ、心の安定につながるんだったら、騙してもいいって言いたいのか。いや、なんかいい、わかる気がする。その嘘も方便っていう言葉あるもんな。傷つける真実言うぐらいだったら、相手を癒すための嘘っていうのもありな気がするみたいな。わかる気はするけど。幻想の中で生きるために人々は私に統治を委ねたのですから。僕はお前神になったつもりか。お前は夢の中に生きることを幸福だとは思えない。あなたが彼らに与えているのはまやかしに過ぎません。うわ、まあ、考えさせることを喋ってんじゃない。どっちもどっちな感じなんよ。うん、今度のあなたは真実の重みに耐えられるでしょうか。何を知ってるんだお前は。興味を持ちました。一つ特別に情報を与えましょう。何？局長のバストサイズ前から気になってたんだよ。教えてくれねえんだよ。ば局長の何カップあるんだよ。え、システリアについて教えてくれたんやけど。さて、本題に入り。待って、今から開かせろよ。じゃあ開かせろや。あなたたちには先に伝えておきます。開かせろよ。情報くれたんだったらさっきちょっと開かせて、そのちょっと見聞見させて。で何？我々は人形システリアの存在を知っていました。いや、そりゃそうでしょうね。なんか取説みたいな送ってきたやん今。知ってたって。え、あの人形は我々とアルバートの共同研究の成果なのです。ああ、12年前、我々はこの都市で行っていたある実験のためにあれを作った。12年前の実験の話もあったもんな。よくは分からんけどさ、あの人形は当時実験に協力していた変異体のコピーです。変異体のコピー。じゃあシステリアとウリ2つの変異体がおったってことか。アルバートが行った3年前の実験、うん、拡張無の機能検証試験にも
あの人形は使用されていたようです。あ、そうなんじゃ、3年前に絡んできとんじゃ。では僕らと同じ被験体だったということですか。そうとも言えるでしょう。実験の後管理局が保護しました。それで地下に3年おったって感じか。しかしあれは目覚めると同時に局員を惨殺し行方をくらませた。とんでもない殺戮モンスターになってるね、お前。あの人形がアルバートの元に戻っていたとは。それは知らんかったんじゃ。なるほど。人形の存在を固くのに否定したのは他の都市への機密事項だからですね。局長ももちろんこのことは知っていたんでしょうね。マジで知ってんなー。教えてーなー。なにお前知って言いながら隠して俺になんかシートが出してたんだお前は。おい、教えろよ。さすがにそろそろバストサイズ。しかして地下室の人形のデータを消したのも。ええ、私の指示よ。マジで？あの人形はこの都市の最重要機密。公にすれば市民の不安を煽ることになる。いや、そうかもしれんけどさ。特例として本件に関する機密資料の閲覧を許可します。マジか。あの人形はこの都市を脅かす存在です。近づいてはいけません。じゃあ何のために作ったんだ。目を見る前に、声を聞く前に破壊しなさい。システリアのことが分かってしまうんか。情報もらった。帰ってきた。本当ですよ。美人が台無しですよ。俺たちだって局長の立場が難しいことは分かってるな。僕には分かっとるけど、もっと力になれたかもしれないのに。そうね。そうですよ。今回だって 100% 出したんですよ。2回目ですけど。こいつ拗ねてるんですよ。局長に憧れてるから。あ、バカ、そんなこと言わないで。本人の前で。君は正しいことをしたわ。おい、博士を殺害した危険な人形が今も野放しになっている。本来市民に隠しておくべきことではないもの。とにかくお疲れ様。よくやったわね。初めての審問とは思えないわ。だって2回目ですもん。何回も言うけど2回目ですもん。1回目パーセンテージちょっと下回りましたからね。あ、リリーが別の人物に撫でられるところを初めて見るかもしれない。リリー、変えちゃダメだよ。まだ事件を解決したわけじゃない。そうでした。システリアをどうにかしないといけない。博士を殺した犯人がこの都市のどこかに潜んでる。あの人形の目的次第では次の犠牲者が出てもおかしくない。そうやな。見た瞬間にドーンってなっとわけない。まだしばらくロックダウンは解けないでしょうね。大体さ、なんで博士のこと殺したんかもちょっとわからんて。被験体やけんさ、復讐かな。それにしてもな、なんだ、あのおっさんはなんでまた博士の死を隠そうとしたんだ。そうだよ。そんなにさ、博士との会うことをみんなに知られたくなかったんか。やっぱり何か怪しいよな。そうね、あの人もう一回高速線無知でベシベシ叩いて吐かせるしかねえのかな。二人には何かつながりがあるのか。何かしら友人以上の何かあるような。友人って言おったけどさ。先に帰ってもいいっすか。軽いなお前は。足せん。ちょっと体もだるくなっちまったし。だけだるそうにしよったもんな。何回さゆらゆらしよったお前。全く相変わらずね。ねえ局長、この後あんなやつほっといて二人でお茶しませんか。局長、なんならあなたも疲れたんですから僕が肩も揉みますよ。いいわ、今日はもう帰りなさい。機密ファイルは後で転送しておくわ。そして帰っていくアシュセン。年の割には体がガタついてるようだな。お疲れ様。はい。捜査は大事よ。だけど時には町の人の様子も気にしてあげてね。はい局長。市民のメンタリングも監察官の重要な役割よ。はい。君も今日はもう帰って休みなさい。はい。4日目入る、もしかしてこれ、このゲーム。
まあじゃあエピソード1のエピローグみたいなところなんだろうな、この辺は多分。あー、お手柄でしたわ俺。すごいすごい。これで監察官3日目なんてね噂は流れてる。たった3日で一つの事件を解決した男、ハルサイオン。噂流れてるわこれ。廊下歩いてる時みんなの注目の的ですね帰りましょう。まだ暗いままなんじゃこれ。もう裁判終わったのにって誰あれ。あー局長こんなところにおるんじゃ。何してるんすか。あら、ハル。おお、あらって、おこっちのセリフ。何してんのこんなところで。あの人形がどこに潜んでいるのか気がかりね。そうですね。何それ、何書くの。むくな、何見てんのね。何見てんすか、あれ。待って、あれ、なんなん、あの扉。あれ、固く閉ざされてなかったっけ。入れるようになったのこれ、もしかして。入っていいんこれってわけじゃないんじゃなんで見てたんの。時計になったんかあれ。夜10時やって夜10時過ぎとんやって。これもし水曜日だったら水曜日のダウンタウンやんようで、早く帰ってみな帰ってきた。ただいまみんな。疲れた。おるんかな。ノエルはもう帰ってきとんかな。なにこれ。あれ、ちょっと待って。あのナイフはあるで。これはノエル、ノエル、ノエル、様子が変なの。朝はこんなのなかったなの。いや変ってるところじゃねえわ。誰か入ってるって、強盗とかそういう系のやつが。お前なんだ。あそこマイヤの部屋で。誰がおる。いやこのナイフ持った時点で誰かっていうのは大体察しがつくけど。待って、どこでさ、アーカイブ見てなかったんやけどこんなタイミングですごいゆっくり見るような状況じゃないんですけどね。見忘れとったって思ったんで、このタイミングで見ますねあ、エレン局長の報告書や。量子干渉研究所の第二実験室で発見されたシステリアについて現在に得られた情報。回収された資料によると、この人形は10年前に量子干渉研究所で作られた人型の、あ、これはいいよったな。クローン元は実験に協力していた変異体のなんとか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 。待って、下の名前3文字と名字4文字ってさ、お母さんで、春のお母さんと全く同じ文字数じゃね？え？もしかしてさ、システリアって春のお母さんのクローンなん？あり得る。十分あり得るこれ。人形の外見の特徴は人と近い。しかし、クローン元と異なり無性であり、気管系はアイオン粒子ストレージで最適化されている。躯体かなは首の装置に搭載された模擬人格 OS によって制御されている。先日の事件で人形は被験体両名の実験ポドに接続されていた。おそらくヒリと人形の特性が実験に利用されたのだろう。これは3年前の情報です。これをさ、局長も知っとったってわけだ。さあ、そんな状態で、おそらくシステリアがおるだろう、みたいな。システリアが中におるだろうな、みたいな感じで。俺は行くぞ、システリア。これでさ、中におるんがさ、ケース遠ざきとかおったらなんでやねんってなからな、お前。これでケース遠ざき出てきたらさ、なんでやねんってなからな、お前。お前、そこにあったナイフでお前刺してやるからな、って。おっ！やはりお前か！あ！いきなりこう構えるね。それはそうだ。